はい、どうも、ゆうたです。今回はですね、ちょっと僕がいつも動画内で作業している時に使っている工具たちをちょっと紹介しようかなと思います。まあ完全に素人のお遊び程度のレベルのね、工具たちなんで、まあ知識もね、作業のね、レベルも素人なんで、ちょっとそんなに面白いのはないかもしれないんですけど、一応ね、まあ僕が持ってる工具がいっぱい、まあそこそこね、あると思うんで、素人にしてはちょっと紹介したいと思います。はい、じゃあね、基本的にいつも使う工具があるんですけど、箱が一応基本的にこの2つをね、僕はね使用しています。でちょっと開けていくと、まずじゃあこっちから行こうか。一応ねマスターグリップのやつを使ってます。でこれをなんで使ってるかというと、これね、高校生の時かな、高校3年ぐらいの時かな、2年かなの時に、当時バイクが好きで、バイクはね、もうほとんどね、何でもやったね。エンジン開ける以外のことは、ほぼ全部友達と一緒にやってたんで、いろいろやったね。うん、いろいろ、いじってたんで、自分たちでね、カスタムをして。ってな感じで、その時に買ったんですよね、高校2、3年生ぐらいの時に。だからもうね、10年ぐらい使ってんのかな、それぐらいかな、になるのかな。でね、まだね、それでもね、現役でね、使用できています。で、特に壊れてるっていうこともなく、一応ね、ちゃんと使えてます。はい。で、一応中身、こんな感じです。うん。このような感じで、まあ、ラチェットがね、3種類ね、ありますね。はい。で、ソケットの方も、各。まあ、ロング、ディープというか、まあ、普通なやつと、まあ、こんなやつとね、こういう六角のやつと、あります。これは何だろうね、プラグ用かね、16って書いてあるから、うん、21もなんかありますね。で延長はここに入ってます。でこれ最近、ここ最近買ったやつなんですけど、これ伸びるのと、あとここの首振りがあって、ここもこうラチェになるんで、これすごい便利です。これはアストロのラチェット。で、下の段が、まあこんな感じでドライバー類と、まあスパナですね。で、下の段が、これはバンド類。これのみが違うところに入ってるな。これはね、結構ね、何ミリでもこう、パッと使えちゃうやつ。こういう感じで、こう、便利なんですよ、これ。で、これもプラグ用のやつだね。トネのやつ。で、ここら辺のでかいディープとかは、デフオイルの交換に使ったりだとか、そういうやつ。で、まあ、配線もいじったりするから。あと、このすごい長いエクステンションバーとかね。このタイヤの蒸し回しとか。まあ、いろいろ延長と、まあ入ってますね。両面テープが入ってる。はい。
黒いのは、まあ、こんな感じです。でこっちのねアストロの緑の方ですけど、これね実はね僕の動画にたびたび出てくるカン君にもらった箱なんですよ、実は。でねこっちはねこのエンジンオイルのねドレンとかミッションデフのフィラードレンとかガスケットね、トスポイト注射器、これはノコギリでしょ、結束バンド、プラグ、フィルターレンチ、ドライバー、ここは内装をいじったりするのに、とか、うん、これもフィルターのやつ、ビニールテープが新品であるね。あ、これドラシャバンドの SSD。っていう感じだね、上は。でこの緑の工具の方は2段と3段をよく使ってここら辺です、ね、これは結構ミッションのドレンフィラーに使ったりします。これねで、フレアナットレンチ類が何個かあります。まあ大体11とか13かな。ニップルは。で、ビニールテープがまたここにも入ってて。で、僕結構 KTC が好きで KTC のものを結構買うんですけど、これ、これ、なんて言うんだっけ、このガチャガチャできるやつが、一通りまあサイズは入ってますね。17ぐらいまでか。はい。で、これがね、俺お気に入りで、六角のレンチってこれいちいち回すのめんどくさいじゃないですか。これがね、いいんですよ。12ミリのソケットのラチェットにこうつけて、こう、カチャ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 って。で、最悪インパクトドライバーとかにも使ってガララってできるんで、これはめちゃくちゃ便利です。で、下の段は、まあこういう、ニッパ、ハサミとか、電光ペンチとか、こういう感じのが多いです。ヤスリ系もまあ一通り入ってますね。はい。こんな感じでまあ一通りあります。まあこの工具ボックス2つたちがまあ主力候補の選手たちですね。はい。はい。でね、こっちの青いケースはたまに使うんですけど、結構大変な作業とか力入れる時とかね。で、これはまあハンマーね。プラと両方あるやつ。で、これが結構大きいハンドルのもの。で、まあタッカーとか、まあマフラーハンガーを外すやつ。これも SST になるのかな。これもね、ブレーキのパッドの SST。こんなん使わないけどね。で、これは前に使ってた、ハブリングだね。あと、これなんて言うんだっけ。これ忘れちゃったな。これ、ステアリングのボス取るときとかに結構、重宝します。なんか、抜けない時とかね。とかに使うやつ。で、ここら辺のメガネとかは全部 KTC です。ま
これも一通り24ミリぐらいまではあります。あとはまあカッターとか、まあ結構ちっちゃいラチェットね、 KTC の。 KTC 好きなんですよ。そうだと、これは32、あ、これね、アクスルナット、なんていうの、ハブナットが確か使ったやつだね、これ32ミリ。あのね、 YouTube で VAB 乗ってる方で、さっきと言ってるあの VAB フォーエバーさんっていうのかな、方、僕サーキット動画結構好きなんで見てるんですけど、その方もね、あのアクセルナットが緩んでたって言ってたんで、あの方が言う前にも僕すでに緩んでて締め直したんですけど、やっぱサーキットユーザーさんはあそこのね、アクセルナット緩みやすいんで、皆さん気をつけてくださいね。はい、という感じです。で、この反対側にはタイヤのリペアキットが入っていたり、まあ、ピンポンチであったり、ノギス、あとなんか、これはあんま使ったことないね。あとは、こういう、なんていうんだっけ、これ。あ、これあれだね。ホットナイフだわ。ホットナイフ。ボンド。あとはホールソー。とか。あとはこれ、削るやつね。インパクトで。ヤスリやつか。あとここにゴムも入ってます。ゴムはね、昼間でもちゃんとつけてくださいね。はい。これワイヤーをパンチン挟んで止めるやつ。だとこの棚にあるのが、まあ馬たちですね。はい。ちょっとね、意外とね、結構動画長くなっちゃってたから、ささっとあと紹介します。あとネジたち。で、こっちの段には、これはジャッキが入らないんで、タイヤに引いて、下にこうジャッキを入るようにね、そのままだと車高低いんで入らないんで、ジャッキが。で、網、三脚、で、ワイヤー類、これ梱包するやつとか、オイルフィルターのストックと、あとここら辺は、粘着テープ系と、あとはコンパウンドが大中小みたいな感じのやつがあって、で、これ添加剤と、これはパンタのジャッキで、車止めでしょ、で、青い結束でね、このパンタがですね、すごい便利で、これ回すところにこれ六角のソケットが入るようになってて、インパクトレンチでガラーって回すと一気にパンタが上がっていくんです。フロアジャッキとかだとちょっとタイヤの転がり悪いと車の方が動いちゃったりするんですけど、このパンタって真上に上がるんで結構好きっちゃ好きなんですよね。で、ここはまあスプレー系、ブレーキフルードとか、まあこういうのとかね、ラストガードとか、ペイントコート、シリコンリムーバーとか、ボディペン、ピカール、金属磨き。で、こっちは延長のケーブルとか、結束バンド、ゴム手袋と、電気で使う系と、あとこれはネジ穴修正するやつとか、あとはホースとかエアゲージとか、あと配線のチューブとか、デンドルポンプね。
パッド、ブレーキ、ブリーダー系とライト、オイル交換、シリコンホース、オイルジョッキ、爪折り機と、あとトネのメカニカルグローブ、これが雨の日のサーキットで使うテントとか、あとこれ手汚れた時にあのすごい強力な使うやつで、これがブレーキパッド、街乗りとサーキット用といつも変えてます。これで、でこんな車高調のレンチとか針金とか、まあいろいろあったりします。でこれもジャッキですね。であとはここにトルクレンチが、ちっちゃいやつと大きいやつと、ガラスリペアとか、あとこれバッテリー充電器とか、あとここ使ってないピカピカレイン、新品のがあるね。で一番下はホールソーセットに、ドリル系に、これは結構あの磨いたりするやつ、あのインパクトとかで、電動のドリルでね、そういう系が入ってます。でここは紙ヤスリ系と、そんな感じかな。まあ、一通り見てもらった感じこんな感じですね。であとまあ他にもあの工具置いてるとこがあって、まあミニリューターだったりとか、あとはまあインパクトとかあるんですけど、あ最近インパクトレンチが欲しくて、タイヤの脱着をねサーキットでするときに欲しいなって最近思ってて、ちょっとマキタのやつにしようかなって思ってます。でね、ちょっとね、まあ、いろいろ工具あるんですけど、 DIY でねやっていく上でこれあった方が便利だよみたいなあったら、あのぜひ教えてください。あの便利なねアイテム使うに越したことはないんで、はい、っていう感じでちょっと長くなりましたが以上です。